有機 EL テレビってどれ選んでも一緒なんじゃない？そんな風に思ってる方、危険です。初めに言っておくと、今年のモデルは明確に優劣が分かれてしまったので、逆にこれを知らないと損をする可能性が高いんです。一体有機 EL 業界に何が起きてしまったのでしょうか。それではやっていきましょう。それでは早速、大手5社ソニー、パナソニック、TVS レグザ、シャープ、LG の比較をしていきます。なお、事前に現時点で有機 EL テレビを買い替えるとしたらどのメーカーにしますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、ソニーが頭一つ抜きん出て高く圧倒的な人気を誇り、次いでパナソニック、TVS レグザでした。液晶テレビ同様、ソニーが圧倒的な人気を誇った形となりました。ただ、ソニーが優勢に見えるものの、1年前の集計結果と比較すると、ソニーの人気はむしろ落ちてきており、代わりにパナソニックの人気が伸びている結果となりました。パナソニックは液晶よりも有機 EL にかなり力を入れていますので、ここに来て実を結んできたのかもしれませんね。1700を超える回答をいただきまして、皆さんお忙しい中、いつもありがとうございます。さて、話を戻して上位機種を基準に各社の特徴を解説していきます。まずはパネルです。見慣れない単語が並んでいますが、有機 EL テレビにおいてパネルは最重要部品です。把握しておかないと失敗して枕を涙で濡らす可能性大と言っているのは、今年大きな動きがあったからです。さて、有機 EL は長らく今回も取り上げている LG という韓国メーカーが供給しており、テレビ市場をほぼ独占してきました。ところが昨年2022年、サムスンがこのテレビパネル業界に殴り込み、サムスンのテレビ自体、日本では見かけませんが、世界シェアではナンバーワンを誇るテレビメーカーです。サムスンは2022年自社モデルにも搭載するパネルをソニーにも提供し、拡販を狙うのでした。パネル名は QD-OLED。 有機 EL テレビに量子ドットを採用した革新的なパネルということで、昨年その界隈は大きく盛り上がりました。これが昨年までの話です。一方、 LG 側はサムスン参入を受け、かなり焦りました。それもそのはず、今まで世界のテレビパネルを独り占めしていたわけですから。しかしその時代は終焉を迎え、もうあぐらをかくことはできなくなりました。 LG は従来、自社テレビのパネルはその年の最新テクノロジーを、日本が使うパネルは1年前のものを提供してきました。しかし今年、パナソニックには自社と同じ2023年パネル OLED メタを提供しています。出し惜しみしないで自社と同じパネルを供給してきたあたり、 LG に余裕がないことがわかりますね。しかしこれ、ただの出し惜しみではありませんでした。こちらをご覧ください。パネルの特徴をまとめました。優れている点を青字、劣っている点を赤字で記しています。従来の LG パネルは基準色である赤、緑、青に加え、白色のサブピクセルがあり、この4色で一つの画素を形成しています。白色があるのは赤、緑、青のサブピクセルだけでは明るさが足りないからです。そのため白色を混ぜる必要があるような明るい部分の濃い色表現は苦手としており、最大明るさも実測データで850ニトとなっていました。2022年の EX パネルでは重水素を使うことで寿命が伸びた分を明るさに振りました。ピーク輝度は実測950ニト。一方、昨年同時期に登場した QD-OLED は従来 LG パネルに比べ構造上白色がなくとも明るくすることができ、白色を混ぜなくても良いこと、さらに
量子ドットを用いることで色の表現も優れています。ピーク輝度も実測で1002灯を実現しました。そして今年のパネル QD-OLED は青色発光層に新材料を用いることでピーク輝度を実測で 1.3 倍にだいぶ進化しています。そして LG のメタパネルは今までは捨てていたテレビ内のメー光をマイクロレンズを使うことで拾い上げ再利用します。レンズの数は65インチでなんと300億個。スケールが違います。ピーク輝度は驚異の実測1502灯達成。EX パネルが霞みます。さらに言えば多くの YouTube 動画などでは明るさのことしか触れられていませんが、明るくなるということは白色を光らせる機会が減るということです。色表現も EX パネルよりも良くなり、海外実測データでは視野角による画質劣化も抑えられています。このテレビが横並びで置いてあったならば、どれだけ画質に見る目がない人でもその差に気づくことでしょう。さて、こうなってくると各社はどのパネルを用いているのか気になるというもの。それはこうなります。なんかサムスンが来てから LG パネルの進化が目覚ましい気がするんだけど。そうです。勘の良い方ならお気づきかもしれませんが、 LG は今までかなり出し惜しみをしていました。本来メタパネルをこんなに早く出すつもりはなかったとのことですが、サムスンの参入により出さざるを得なくなったということです。競争相手がいないといかに進化が遅くなるかわかりますね。そしてそれはソニーにも言えます。ソニーは海外では2023年モデルを発売していますが、日本では新モデルを展開しませんでした。そのためパネルは2022年の QD-OLED のままです。日本での QD-OLED 採用テレビはソニーだけと慢心があったのかもしれません。ところが先日、シャープが2023年の QD-OLED 採用テレビを発売しました。ビジネス判断で日本市場を軽視した結果、シャープに先を行かれたわけです。少なくともこのタイミングにおいてソニーのテレビをわざわざ買うメリットはだいぶ薄くなってしまったと言わざるを得ないでしょう。これから年末商戦や決算セールでパネルの年代が古いものは安くなる可能性が高いですが、そうなると今安くなってておすすめなんですよとか店員あるいは YouTube の動画で紹介されることもあるでしょう。果たしてそうでしょうか。有機 EL を選ぶ方は画質を重視する方が多いです。例えば画質に人気のあるソニーの来年モデルなんかはパネルが2世代進化しそうですし、購入すると後悔する可能性の方が高くないでしょうか。店員は販売のプロであって電気のプロでも設計のプロでもありません。目の前の在庫を売るのが仕事です。先のことは予想できませんし考える必要もないのです。 YouTuber に至っては自称プロの素人が大半です。今年ご購入を検討中の方は今買うべきか待つべきかしっかりと見極めることが大事ですね。さて、こうなってくると個人的な注目は来年のレグザです。順当にいけば LG 継続かと思いますが、パナソニック同様その年代の最新パネルを使えなければパネルで常に遅れを取ることになります。そうなれば QD-OLED の道もあり得るでしょう。今回たまたまパナソニックに先を行かれたのであれば良いですが、世界的には LG の競合でもあるハイセンスに最新パネルを供給したくないといった政治的要因が万が一絡んでいたりするとかなり面倒なことになりそうですね。レグザは果たしてこのまま LG パネルで行くのか、サムスンパネルで行くのか、皆さんはどちらに行ってほしいですか？よかったらコメントで教えてください。続いてサイズ展開です。上位モデルのラインナップは青字で記しています。今年は新しいパネルサイズの登場はありませんでしたが、48インチ以下のパネルは
画素ピッチの関係上、明るさが1割程度は暗くなることには注意が必要です。サムスンの QD-OLED は55、65インチのみのサイズ展開。その他のサイズは LG 製のパネルとなります。LG のメタパネルはパナソニックが55、65インチ、LG は77インチの展開もあります。レグザは EX パネルとなりますが、55インチから77インチまで取り揃えています。なお、現時点でメインで使うテレビを買うとしたら何インチのテレビを選びますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、一番多かったのは50インチ台の 42%、次いで60インチ以上の 34% でした。50インチ以上のテレビで8割近くを占め、各社が55インチ、65インチサイズに力を入れるのもうなずけます。多くの投票ありがとうございました。次に高画質機能です。各社の特徴を簡単に触れていきます。ソニーの高画質機能は XR ピクチャーです。画像エンジンである認知特性プロセッサー XR を用いた映像処理の総称です。人は物事を認識する際、無意識に注目するポイントである中視点を中心に分析し、処理を行います。従来の AI 技術では映像を個別に処理しますが、本機では中視点を中心に色、コントラスト、精細感などの各要素を個別ではなく横断的に処理を行います。これにより、人が目で見たような自然な美しさで映像を描写するとしています。絵作りは色鮮やかで輪郭くっきりめな印象です。次にパナソニックの高画質機能はダイナミックハイコントラストです。ダイナミックハイコントラストはパネルに放熱プレートと温度センサーを搭載し、有機 EL の弱点である明るさを改善します。画素ごとに発光状態の履歴を管理し、時間軸方向にも制御できるようになっています。放熱プレートもバックカバーと一体型構造で放熱効率が高いでしょう。パナソニックは他社より早い段階で有機 EL の放熱構造に目をつけ取り組んできました。そのため有機 EL の弱点である明るさに定評があります。パネルは一枚一枚カメラで測定され調整、最終点検は人の目で行うというこだわりっぷり。だいぶコストがかかっています。絵作りは脚色少ない忠実性重視、リアル思考です。次にレグザの高画質機能は画像処理エンジン ZRα です。従来4個だった CPU が5個となり、処理能力が大幅に向上した画像処理エンジンです。もともと地デジや BS 放送など 4K に満たない映像の画質改善は他社より力を入れていますが、奥行きの概念が追加され、被写体はくっきり、奥の背景はボケるといったより肉眼に近いリアルな映像になりました。今年から自動運転技術にも使われているミリ波レーダーにより、人の視聴位置に基づいて自動的にノイズを抑制したり、精細感を高めたりする機能が追加されました。肌色の表現も AI による顔認識でより正確に。今年からアニメの顔認識もできるようになりました。それからネット動画も通信環境状況によって階調が失われて発生するバンディングノイズを除去し、階調を復元、滑らかに表現します。絵作りは鮮やかとリアルの中間、バランス型なイメージです。続いてシャープです。映像処理や構造は他社でもやっているものばかりで、独自性という意味では正直見当たらないシャープですが、今年は最新 QD-OLED パネルを搭載しています。このモデルはパネルの実力をふんだんにアピールした絵作りとなっていて、力強い明るさと派手さを感じました。続いて
LG の高画質処理は AI 映像プロです。LG はパネル供給メーカーですので、他社より1個先の新パネルを搭載することが多かったのですが、今年はパナソニックに供給してしまったので、新パネルという意味ではアドバンテージがなくなってしまいました。AI 映像プロは何百万もの映像ソースを学習した AI が自動で映像のジャンルや人物を認識し最適処理します。今年からオブジェクトを検出して立体感を演出したり、表示された絵の中から好みの絵を数回選ぶだけで約8500万通りのパターンから好みの画質をおすすめしてくれる機能が追加されました。絵作りはパネルメーカーらしく、パネル本来のポテンシャルで勝負しているリアル志向な印象ですが、最近では派手め側にも少し味付けしているように感じます。続いてサウンドです。各社サウンド構成のネーミングは様々ですが、設計思想という意味では共通点があります。レグザ、シャープ、LG は画面下部にメインスピーカー、背面中央付近に低音を担うウーファー、そして画面上部に高音を担うツイーターというのが基本構造です。レグザはさらにサイドツイーターもついている分、音の広がりという点では有利でしょうか。一般的なテレビは画面下部にスピーカーが搭載されていますが、画面サイズが大きくなると映像の中心点が上がっていくため、映像と音の出る位置が離れてしまいます。上面のツイーターがこの離れてしまった音像を画面の中央に引き上げ、映像から音が聞こえるような違和感のない音声にします。この3社は映像と音の一体化である低位感に重きを置いています。ソニーも低位感重視のサウンドで、他社と違うのはメインスピーカーがアクチュエーターで画面そのものを振動させて、被写体の位置に合わせた音を作り出す点です。映画館では無数の穴が開いたスクリーンの真後ろにスピーカーがあり、そこから出る音を前方へ出すことで、セリフや音が映像と重なって聞こえるように設計されています。これを画面振動させることで実現しており、映像と音の一体感は高いでしょう。他社とは一風異なるサウンド構成といえ、ソニーらしいユニークさがあります。ただし、アクチュエーターを画面背部に備えることにより放熱効率が悪く、その分映像を明るくできないという話もあります。パナソニックは上面のツイーターの代わりにイネーブルドスピーカー、底面には一列に並んだ16個のラインアレイスピーカーが搭載されています。イネーブルドスピーカーとは、音を天井に反射させ、3次元立体音響であるドルビーアトモスの高さ方向の音表現を可能とするものです。ドルビー社が細かく角度や特定の指向性の要件を定めており、これをクリアしたものでなければイネーブルドスピーカーと名乗ることができません。そのためドルビーアトモスのサウンド再現性は高く、立体音響に重きを置いているサウンドかと思います。ラインアレイスピーカーは従来スピーカーの点音源とは違い線音源です。点音源の場合は球面上に音が広がりますが、線音源は一方向へ音が進みます。これにより余計な音の干渉や反射が起きづらく、クリアな音となるとしています。距離による音の減衰が少なく干渉しづらいため、広いライブ会場などで使われます。口コミでも好評だったように感じました。続いて価格です。各社の上位モデル55型と65型の現価格を記しています。お店や販売時期、モデルによっても変わりますが、ソニーとパナソニックは同価格帯で高く、次いで TVS レグザ、シャープ、そして LG が安い傾向です。シャープは新モデルが出たてなので高く見えますが、
全体的には安い傾向です。LG はパネル供給メーカーということもあり、他社より価格が安くコスパが高いです。各モデルの価格詳細については概要欄にも記載してありますので、後で参考にしてみてください。なお、パナソニックのメタパネルを使ったモデルは非常に好評なようで、ホームページで在庫不足の連絡がされており、入手には少し時間がかかることもあるようです。続いて口コミです。ソニーは画質を褒める声が多かったです。色鮮やかで高コントラストな絵作りは万人に受け入れやすい画質でファンも多いようです。一方、悪かった意見としては、伝統的に録画機能が弱いこと、オートチャプター早見再生に対応しておらず、またテレビからレコーダーへのランダビングにも非対応なので、テレビで録画したものは映すことができず、テレビかハードディスクが壊れたらおしまいです。必要であればレコーダーを買って録画をというのがソニーの考えです。また新モデルが日本では未発売です。そのため現状シャープに先を越されています。それから昨年の動画で初物のパネルは耐久性が未知数とお伝えしておりましたが、実際その通りだったようで、海外の加速劣化試験でこのパネルは LG のものより焼き付きやすいことが分かっています。また黒の表現がやや紫がかり、わずかに損なわれます。直接の映り込みレベルは抑えられているものの、部屋の明かりなどの間接光による反射が大きいからです。これは QD-OLED が明るさを重視し、偏光板を取り除いている構造だからと言われています。続いてパナソニックです。なんといっても今年登場したマイクロレンズを用いたメタパネルの評判がいいです。この進化は画質にこだわりがない方でも横並びで比較したら違いがわかるレベルです。それからスタンドに好意的な声がありました。首振り機能は他社にもありますが、吸盤を用いたスタンドは地震による転倒にも強そうです。悪かった意見としては、番組表の見やすさが賛否両論、それからマイクロレンズを採用したためか、直接の映り込みは前のパネルより抑えられているものの、部屋の明かりなどの間接光は以前のパネルより大きく、わずかに黒のツヤ感が損なわれるという意見があるだけで、目立った酷評が少なかったのが印象的でした。続いて TVS レグザです。最大の特徴でもあるタイムシフトマシンが好評でした。地デジをメインにご覧になられている方から多くの支持を得ており、初めて登場してからすでに10年以上経過していますが、人気の機能です。それから番組表の文字の大きさと情報量のバランスが良い、コスパを褒める声がありました。悪かった意見としては、リモコンに Bluetooth がなく赤外線センサーだけなので聞きづらい時があるという意見がありました。またこれは好みによるところもあるのですが、買いモデルがハーフグレアで残念という声が一部にありました。ソニーの買いモデルもそうですが、一般的に低反射と謳われているハーフグレアパネルは表面に拡散剤が入っています。グレアパネルのように反射が鏡のように映ることはありませんが、映り込みがボケる代わりに反射光が拡散反射されてしまうため、黒が白っぽくなり画質は劣ります。逆に言うと、グレアパネルの映り込みを嫌うならば選択候補となりますので注意してみてください。ここらの原理はこちらの動画で詳しくしていますので、気になった方は概要欄から参考にしてみてください。次にシャープです。QD-OLED の新パネルを採用したということで、ソニー以外の選択肢が増えたということが嬉しいという声がありました。昨年パネルであった紫がかる現象も少し抑えられています。シャープというと液晶テレビの方に力を入れており、
有機 EL への参入も最も遅かったわけですが、今回存在感を示してきたように感じます。それから番組表が 4K で作られていて良いという声がありました。表示情報量も多いです。またレグザと同じく価格も安めです。一方、悪かった意見としては、下位モデルのサウンドが他社と比較すると見劣りするという意見がありました。それから録画番組がタイトル名別では分けられますが、ジャンルでは分けられないのが残念という声がありました。続いて LG です。こちらもメタパネルが好評でした。それでいてレグザ、シャープをしのぐコスパが好評でした。パネル供給メーカーでもあるのでラインナップも豊富で、今年で言えば77インチのメタパネルは LG だけのラインナップです。またゲーム機能も優秀です。表示遅延も海外の測定データではかなり速く、さらに HDMI2.1 端子も他社は2つまでですが4つ揃えるモデルもあり充実しています。一方、悪かった意見としては、リモコンが Wii リモコンのように扱えるマジックリモコンですが、賛否両論でした。傾けて操作するもので慣れが必要なようです。また録画機能が弱いという意見が見られました。オートチャプターがつかず、番組表の表示動作ももっさりしており、追っかけ再生も簡単にはできません。それから取り扱いのないお店もそれなりにあることが弱点かなと思います。最後に満足度です。これは現モデルから1個前のモデルまでを対象とした5点満点の満足度平均点数です。過去集計した結果からもどう推移したか見てみましょう。横軸が時間軸、縦軸が満足度点数です。昨年は大きな変動はなく各社混戦でしたが、今年は動きがありました。レグザ、LG、ソニーは横ばい、シャープは点数を下げ、一方パナソニックは点数を上げました。有機 EL テレビは満足度が高めな家電ですが、今年はパナソニックが 4.68 というあまりお目にかかれない高い数字で最も満足度が高かったです。シャープは他社と比較してしまうと参入時期も遅く特徴も弱め、さらにアクオスの名を当初有機 EL モデルには付けなかったこともあり先行き不安でしたが、今年の QD-OLED 採用がどう今後に影響を与えてくるのか楽しみですね。さて、まだご紹介できていない項目はあるのですが、各社の特徴をざっと比較してみました。新パネルに魅力を感じた方で明るさを重視したい方はパナソニック、色を重視したい方はシャープ、コスパを重視したい方は LG、地デジをメインにご覧になられて録画機能を重視したい方はレグザ、QD-OLED ではなく下位モデルも視野に入れるならばソニーも候補となってくるでしょうか。今回ご紹介した内容を踏まえつつ、量販店などで最終確認をしてみてください。それから本機をお持ちの方でご意見や使用感などもしございましたら、ぜひコメント欄にいただければなと思います。それでは今回はこの辺で、また次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね。